桜が咲いたらリキッドピザだよね。なんで？桜が満開、小麦です。桜の妖精白様です。咲いたね、今年も。雨が降らなくてよかった。カーリバ自慢の一本桜。愛おしいですね。明日は伊佐市の忠本公園で桜祭りがあります。おっさんまた歌うみたいだね。忠本公園は700本の桜が満開らしいです。カーリバ桜との対比をお楽しみください。今週末は天気もいいみたいだし、お花見日和ですね。ということは今日は桜見ながらピザ食べる。ただの外飯で草。毎年言ってる気がするけど、なんで桜は先に花が咲くんだろうね。普通は葉っぱが育ってから花が咲くもんね。本日はドロドロ生地のリキッドピザにします。こね作業が楽なやつ。本日の生地は米ぬか 20%、加水率 90%。ドロドロだね。分量の詳細は概要欄へ。このチャンネルでは週末のみ、ここ川沿いリバーサイド、略してカーリバで米ぬかを使った低糖質な料理をご紹介しています。概要欄には米ぬか 50% を使ったレシピ動画や料理とは全然関係ないポッドキャスト、そして私小麦の結婚相談所、ハッピーシェア小麦店などいろいろな情報を載せているので、ぜひチェックしてください。さて、本日の合言葉は一本桜。コメント欄に書いてみて。本日もしっかり生地に米ぬかを練り込みますよ。ババアの血糖値コントロールに欠かせない食材だね。食材という認識すらないってこともありますからね。まあ普通は肥料って扱いだよね。米ぬかはビタミン B 群、食物繊維、そしてミネラルの宝庫。血糖値以外にも美容効果すごいね。毎日大さじ3倍くらいが適量です。ところで調べてみましたよ。何を？なんで桜は葉より先に花が咲くのか。まだそれ気になってたんだ。本日もジェミニーさんに聞いてみました。ババアのジェミニーの使い方合ってんのかな？桜が葉より先に花を咲かせるのは、葉を出さずに効率よく花粉を運ぶ昆虫を呼び寄せ、短い春の期間に確実に受粉結実して子孫を残すための生存戦略です。冬の寒さ、休眠打破を経て、春の暖かさで一気に咲き、開花中は花の栄養成長よりも生殖、開花を優先します。だって。今日もありがとうジェミニー。そして諏訪さんおはようございます。今日もいい天気ですね、諏訪さん。最近週末こまめに神社に来るようになってから体力がついた気がする。ババア日頃から運動しなさすぎなんだって。手水の竜がかわいい。ほんとだ、気づかなかった。ウグイスの美声に癒されます。あれ、今つまずかなかった？小枝折っちゃった。ごめんね、神様。ここにも桜。あたごさんおはようございます。さあ買い物だ。今日も新鮮野菜がいっぱい。そして完熟発作。一次発酵終了だ。フライパン湯煎発酵システムは絶好調だね。ドロドロな生地はこねるというより引っ張って折りたたむ。これだけ水分が多いとこねられないもんね。
の折りたたむ作業なぜかめっちゃ好きなんだよね。グルテンが成長してる感がすごい。折りたたんでるだけなのにどんどんツヤツヤになっていく。ちゃんと一塊になるんだね。もうプルップル。さあ二次発酵タイム。おやすみ生地。二次発酵タイムは猫タイム。僕は関係ないですよね。Hussein Nialowo. 失礼ですね。あなた今日もトイレの砂かけてませんでしたよね。部屋が臭くなるから、ちゃんと砂かけてくださいよ。レディーのたしなみですよ。Aitsu Wulusaiwa. 何度だって言いますからね。そして僕は臭くないですよ。代わり場の守り神なんですからね。ミーチョさんとニョロウさんは仲良しですね。ババアの目は節穴なのかな。ほな、焼こ。ババアお得意の天板流し込み焼き。こんな楽なピザないよね。この状態でペーパーの防御壁を作ろう。壁作っとかないと雪崩が起きるもんね。このタッパーの底割れちゃったんだよね。またダイソーでタッパー買わないと。2段重ね置きしたいから2つまとめて買わないとな。何このどうでもいいタッパー談義。この作業取り立てて話すこともないから時間調整だね。でしょうね。今日のリキッドピザはじゃこ味噌マヨネーズにします。喋るネタができて生き生きしてるババア。このじゃこ味噌マヨネーズ本当に美味しいんだよね。ババア結構頻繁にこれ作ってるよね。なぜかカーリバ近くのお店のじゃこは安いんですよね。カーリバの地域って海に面してないよね。そう、海に面してる自宅周辺の店よりカーリバの方がじゃこが安いというミステリー。ジミに聞いてみたら？地域スーパーの競争力が強いんじゃねって言われた。ジミニの回答が適当で草。じゃこ味噌マヨネーズを合わせたらリキッドピザにのせましょう。いいダルダル生地ですね。ダルダル生地触るの気持ちいいんだよね。贅沢にたっぷりのせちゃいましょう。それご飯にのせたいな。旦那にもそう言われると思って少しだけ残してみた。おっさん歓喜。これくらいでいいか。そして鬼チーズ。こんなもん間違いないじゃねえか。ダルダル入ります。ダルダル入りました。180度の上下ファンヒーターで60分。最後の10分は150度にしました。味噌汁も外に持っていこう。じゃこ味噌だし味噌汁合うよね。今日のお皿は外飯セット。その蓋付きカップ久しぶりに見たな。水菜とわさび菜の茎とブロッコリー詰め込んだろ。雑なサラダ。このカップ入れやすいな。
上から押し込んでるだけだけどね。ピザ用トマトの切れ端もサラダに入れよう。画角。カメラ移動するの面倒でさ。カメラもう一台増やせば？編集が大変だから却下。何気にこの蓋付きカップ便利そうなんだよな。明日のお花見にも持っていこうかな。お花見っていうか桜祭りでしょ？そうだった。もう完全に花見気分で腐っ。パフェ風のスイーツも作ったろ。あ、チョコフレークまだあったんだ。冷蔵庫に隠してました。パフェ風といってもカップがいつもと違うだけなんですけどね。カップが変わるだけでおしゃれに見えるな。そして風呂上がりに頭にタオル巻いてアイラップでボンボン叩いて泡立てたクリーム。ひどい姿だよね。すっぴんだしね。泣いていいかな。八作の加糖漬けも添えましょうか。珍しく加糖に漬け込んでる。スイーツ感が増して美味しいんですよね。カロリーも増すけどね。カロリー知らん。さあ、あとはピザが焼けるのを待つだけ。ピザ待ちカット。おかえりピザ。めっちゃ膨らんでる。防御壁がないと危ないところでした。今日も激アツそうだね。表面カリッと中ふわふわ。最高じゃねえか。ただ熱くて切るのもたつく。この辺のもたつき具合は月曜更新の取りっぱなし ASMR 見てみて。切った断面から立ち上がる湯気で指先やけど不可避ですよ。無事カット終了。彩りをトッピングしましょうか。後乗せトマトとしげるわさび菜。そして和の王道。ババアが毎日飲んでる具沢山味噌汁。最近白菜が店頭から消えて高菜のでっかい葉っぱが並び始めました。早速味噌汁にも取り入れられてるね。味噌汁は旬の野菜をてんこ盛り入れるっていうルールにしてます。それではお外に移動しましょうか。ボリュームすげえ。本日のお花見会場です。玄関から徒歩15秒。最高のパノラマ。
リキッドピザがキラキラしてますね。質素な具材なのにね。人間質素くらいがちょうどいいんです。それではいただきましょう。やっぱりコーラだよね。和風とはいえピザにはコーラでしょ。川が近くにあるって環境最高なんだって今気づいたわ。でしょう。不浄なものを流してくれる最高のパワースポットですよ。それじゃあ食べてみようかしら。めっちゃ分厚い。でもね、ふわっふわ。チーズとじゃこのソース部分はカリカリしてて食感も最高。うまそうだな、おい。やっぱり視覚も料理の一部だよね。鮮やかだと食欲増すもんね。具沢山味噌汁最高。風情があっていいね。お手軽なパフェもなんかレストランのものみたいだ。カーリバ青空レストランへようこそ。やばい、最高に美味しい。毎日桜が咲いてるといいのに。桜さん、無理難題出されてますよ。お花見じゃこ味噌マヨネーズピザ美味しかった。また見てね。今日の合言葉覚えてる？一本桜、バイバーイ。